どうも、パトリオットチャンネルです。日本とロシア政府はシベリア鉄道を北海道まで伸ばすということを考えているようです。それでは動画をご覧ください。どうぞ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。パトリオットチャンネルでした。どうも、パトリオットチャンネルです。
日本とロシア政府はシベリア鉄道を北海道まで伸ばすということを考えているようです。それでは動画をご覧ください。どうぞ。